今日はこんな感じのちょっと不気味な田んぼかな。夜だとちょっと湧き水も音が少し不気味ですので、まずはライトを点灯します。ライト点灯して水を汲みます。ちょっと厳しい、かがむのが大変って言ってたら、アマガエル発見、かわいいね。ジャンタニー、ミジンコいっぱいの横にチビジャンタニー、なんか動いてるのはザリガニかな、ザリガニ目的の今日の獲物です。うなぎの餌を今日は取りに来たので、目的のザリガニを捕まえます。逃げるんですが、いけるのかな、逃げるなよ。はい、入った。まだ赤くない、ちょうどいい、餌に一番しやすいですね。変な虫見つけました。ヤゴっぽいな、ヤゴなの、ヤゴだなこりゃ。ああ面白い歩き方、かわいいね。お次は住宅街の横にある用水路にやってきました。もうほんとマンションの目の前にある用水路なので静かにやりたいです。泊まれって書いてある、鯉かな、鯉の稚魚、幼魚的な金色に光るのは多分ライトのせいかなとは思いますが、とっても綺麗です。いるんですね、なんかメダカ、メダカかな、多分メダカです。田んぼの中、お、ザリガニ、ザリガニ、ザリガニってか、ちょっと餌にしづらいな、でかすぎるな、でか、ちょっとここまで来ると怖いですね。土壌もいました。やっぱライトで金色になっちゃうのかな。ヒゲかわいい、変な顔かわいい、まあ土壌かな。ではリリース、さよなら。お次はフナかな、これもやっぱライトで金色、いやもしかしたらこの様子色金色しかいないのか。リリース、さよなら、ありがとう。と思ってたら青色のエビが捕まりました。ここなんか青い透けてるやつ多いんだよな。というわけで今日はザリガニいっぱい取れました。チャンネル登録よろしく。